また小学生か。それも今度は6年生。えい、エルドランめ。なんで小学生でなきゃいかんのだ。なぜ我が防衛隊にロボットをよこさん。問題はそんなことではありません。よりによって始業式の日に私の学校が壊れてしまうなんて。誰ですか、こんなロボットを学校に持ってきたのは。そりゃあ学校壊しちゃったのはまずいと思うけど、俺たちが機械化銃をやっつけたんだぜ。そんなに怒らなくたって。そうだよ。校長先生は地球が火星や木星みたいに機械の星にされちゃってもよかったんですか。ああ、学校を壊しておいて何ですかその口の利き方は。まあ修理ってわけにはいかないか。大丈夫、校舎は多分元に戻ると思います。なんでうちのクラスがこんなロボットを動かすことに。中島先生、明日からの授業はどうなるんですか。聞け、講座裏は我が防衛隊が調査する。その間誰も近づいてはいかん。そんなの無茶だよ。うるさい、黙って大人の言うことを聞け。そうです、大人の言うことを聞かないからこんなことになったのです。反省しなさい。まったくです、生徒がだらしなくなるのは担任の教師がだらしないからです。ねえ、弥生先生。どういう意味ですか、高木先生。あなたの教育方針が間違っているということですよ。なんだと。なんですか。とにかく今後一切ゴーザウラーに近づいてはならん。子供たちは直ちに家に帰りなさい。太陽系の機械化はほぼ終了した。しかし人間どもがいる地球の機械化が終わらなければ我々の目的が完了したことにはならない。あのロボット、ゴーザウラーと言ったな。邪魔はさせん。バカモン、のんきに油などさしている場合ではないぞ。キーグよ、一刻も早く地球を機械化するために邪魔な人間どもを排除するのだ。ハグル魔王様、お任せください。人間どもの故障した機械から機械化銃を作り出し、一人残らず追い払ってご覧に入れますです。人間どもめ、機械化帝国の恐ろしさたっぷりと味合わせてくれるわ。このままほっといたらゴーザウラーが大人たちに取られちゃうんだぞ。でもこういうことはやっぱり先生に聞いてみないと。先生に聞いたらダメって言うに決まってんだろ。確かに校舎を壊したのはまずいと思うわ。でもあの時は機械過剰にみんながやられちゃうと思ってゴーザウラーを動かしたのに。そうだよ、俺も頭にきた。小学生じゃやっていけるわけがねえって決めつけてるのが頭にきた。本当なら今頃スターだったのに。ねえ、ゴーザウラーって大人でも操縦できんのかな。いいえ、無理です。このブレスレットとザウラーチェンジャーの持ち主でないと動かせないと思います。だから俺たちが夜のうちにゴーザウラーを校舎に戻しちゃうんだよ。そうすればみんなも文句言えないし、防衛隊だって学校持ってっちゃうわけにはいかないもんな。でもそういうことは先生に聞かないと。よし、決まった、やろう。いつも大人の言うことを聞いてればいいってわけじゃないもんね。ちょっと。そうよ、私たち絶対スターになっちゃうんだから。待てよ。決まり決まり、みんなにも連絡して30分後に体育館の裏に集合だ。オーケー。先生に。故障した機械、故障した機械。おかしいです、技術、機械の機能にもないです。ギギ、生ゴミの日、あー、許せませんでしょ。ちょっとあんた、何してるの。びっくりしたです。あれ、故障してるです。これです、この故障した機械で機械化銃を作るんです。歯車王様、待ってくださいです。機械化銃誕生です。
人間ども一人残らず追っ払いです。その調子です、デッドビーム。ギーグよ、何をもたもたしておる。申し訳ないです。機械化獣巨大ガイザー。遅いぞコロ。ごめん、なかなか抜け出せなくて。それにしてもびっくりだな、全員集合するなんてよ。こういうのってよ、ワクワクしちゃうじゃん。大人たちを見返してやんなきゃ。悔しいもんね。けど用事まで来るとはな。僕だけ来ないわけにはいかないでしょ。よし、校舎を直せ大作戦開始だ。行くわよみんな。やはりあの子供たちでなければ動かすことができないようですが。ねえ、諦めるな。大の大人が情けない。高い。早く上がれよ。分かってるって、押さないでよ。誰だ、そんなところで何をやってる。バレたかな。まずい、早く登ろう。あそこだ、降りろ。こら、何やってんだよ。もう見つかっちゃったの。みんな早く入って。嘘だろ、なんで。早く降りろ、降りろ。これ早く入れって。痛いよ。くちぃ、早く下に降りろ。出口どこ。こっち、こっちだよ。ケイチ君、ザウラーチェンジャーでゴーザウラーは動くはずです。わかった。これか。誰が動かせるんだ。例の子供たちだ。許さん、校長と教師どもをすぐに呼び出せ。どうなるんだ。ゴーザーラが消えてしまった。戻ったのか。本当に。あ、戻ってる、元の学校に戻ってるぜ。やった、やったぜ。先生、僕やりました。突撃。勝手にロボットを動かしおって。もう許さん、とっ捕まえてお仕置きだ。私の命令を無視してロボットを動かし、学校の中に隠しおったんじゃ。どういうことなのか説明してくれよ。何を考えているんだ、君たちは。なんで怒られなきゃいけないんですか。そうだよ、俺たち壊れた校舎を元に戻したんだぜ。うるさい、調査の邪魔をしおって何を開き直っとるか。長官、大変です。町外れに機械化獣が出現しました。え、なんだと。よし、かくなる上は我が防衛隊がゴーザウラを操縦する。速やかにゴーザウラを引き渡すのだ。ダメです、せっかく元に戻った校舎をまた壊されたらたまったもんではありません。どうする。ゴーザウラは私たちでなければ操縦できないはずです。発進しましょう。また校舎を壊してロボットを出すの。怒られるぜ。このままほっといたら町が機械化獣にめちゃくちゃにされちゃうのよ。どうせ怒られるんだ。やってみようぜ。やろうよ、ね、やろう。こら、君たち何を言い出すんだ。やろうぜ。やりましょう。よ
どうやって発信するの？大丈夫です。どうすれば発信できるか私がザウラーチェンジャーで調べました。さすが教授、やるじゃねえかよ。よし、みんな席について。こら、やめるんだ。光は。ホロ君、分離よ。了解。ザウラーフォーメーション。よし、行くぞ。あー、まっかついにエルドランのロボットに乗り込んだぞ。長官、戦いは大人に任せて、子供は下がってなさい。そんなこと言ってもいいから下がってれ。わちょっと待ってよ。ちょっと窮屈じゃが。動かん。しのぶ、ヒロミ、なんとかしてくれ。しのぶ、やめてください先生。何を言ってる。やめるのは君たちだ。ちょっと待て、落ち着け落ち着け。子供は大人の言うことを聞いてればいいんです。でも動け、動かんか。ヒロミ助けてくれ。ケイチ君、聞いてるんですか。その手を離しなさい。あんたの方こそ離せ。しのぶ、ケイチ、みんな。どうした地球のロボットよ。貴様の力はこの程度か。このままじゃやられちゃう。大人の言うことを聞いてれば、聞いてれば。やだ。先生たちはおとなしく座っててください。はあ、これでとどめだ。合体してたっぷりお返ししてやるぜ。オーケー。ゴーザウラ
己も許さん。子供だからって、子供だからって負けてたまるか。何？ザウラゴリバー。よし、決めるわよ。任せろって。あれほどの力が。次こそは必ずコテンコテンのケチョンケチョンにしてやるでぜ。仕方がない。え？仕方がない。君たちにゴーザーラを任せよう。本当？本当だ。やったー。俺たちよ、なんかこのチームの名前考えた方がいいんじゃないの。そうだな。そのことについてですが、もうすでに決めてあるんです。え？ザウラーズです。ザウラーズか。あ、いいかもな。よし、決まり。じゃあザウラーズに決定。あなたたち、さっさとロボットを片付けて早く帰りなさい。はい。それから全員8時30分には学校に来ること。え、授業やるの？当たり前です。学校の規則はきちんと守ってもらいます。それができないのならロボットに乗ることは許しません。校長先生、今日ぐらい嫁に見てもダメです。そんな、ダメと言ったらダメ。大人の言うことを聞きなさい。疲れてんのに。勘弁してよ。みんながパイロットをやりたがるんで、俺たちは緊急クラス会議を開くことにした。そこへ防衛隊から出動の要請だ。とりあえず出動しようと思ったけど、ヒロミがいない。ランドステゴは誰が操縦するんだ。ヒロミ、早く来てくれ。次回、熱血最強ゴーザウラ、パイロットは誰だ。全員まとめて発進。